中に前倒しして達成することを伝えたほか、日本とアメリカの両国がインド太平洋地域の平和と安定に責務を果たす方針を共有したとしました。木原官房長官も午前の記者会見で日米同盟の重要性について次のように述べました。日米同盟の重要性は今後も変わらず、むしろ官房長官もさまざまな分野で加速度的に生じている現状においてはますます重要になっていくと思います。
本当は風下からな火つけんだけど。まだ滝なんだよな。